Welcome to a new episode of English Word of the Week. 前回のエピソードでは〇〇 is a 10 but という構文を紹介しました。見逃した方は右上をクリックしてください。今日のエピソードでは gaslighting という概念を解説します。通常 gaslight という言葉を聞いて真っ先に思い浮かべるのはガスを燃やして光を灯すガス灯のことでしょう。日本では明治時代初期に横浜で初めて導入されたという事実を歴史の教科書で教わった人も多いでしょう。しかしながら今回紹介する gaslighting という単語は可燃性ガスともレトロな街灯とも関係ありません。では一体どのような定義で使われているのでしょうか。メリアム・ウェブスターオンライン辞典によると gaslightという動詞は被害者が自分自身の思考や現実の認識、記憶の正しさを疑うように混乱させたり自信を喪失させたりして精神的に不安定にさせ加害者に依存させるという精神的虐待の一種を表します。また Dictionary.com によると近年では嘘をついて相手を騙すことのようにより抗議に用いられるようになっているようです。では一体どこからこれらのような用法が生まれたのでしょうか。その起源を紹介します。Dictionary.com によると gaslighting という表現は1938年にパトリック・ハミルトンというイギリス人作家によって発表された Gaslight という演劇から生まれたものです。劇中では悪事を企む夫が妻を発狂させようとします。その目論見の一環としてガス灯を点滅させ彼女がこの点滅を原始していると思い込ませようとします。この劇は1940年にイギリスで続いて1944年にアメリカで映画化され、特に後者はアカデミー賞を2部門で受賞するほどの大成功を収めました。後にこれらの劇及び映画の題名であった Gaslight という固有名詞は品詞転換を経て動詞化し戦術の定義でもって用いられるようになりました。定義と起源を確認したところで実際にどのようにこの表現が使用されているのか Twitter で使用例をいくつか探してみましょう。一つ目のツイートは Gaslighting という表現の元になった映画ガス灯に出演した女優の死を惜しむものです。アンジェラ・ランズベリーの訃報を聞いてとても悲しい。彼女の19歳でのデビュー作が1944年の映画ガス灯だった。ある男が自身の犯罪行為から妻の気をそらすために妻に彼女自身が正気を失いつつあると思い込ませようとするという話だ。これが to gaslight という表現の由来である。二つ目のツイートは gaslighting という精神的虐待において被害者が陥りやすい罠を指摘しています。ナルシストは悪意と巧妙な残酷性を持って gaslight するが周りの人には理性的で冷静に見える。被害者は怒りで反応し、自分が狂っていると思い込まされる虐待から精神的に不安定になる。誰もがナルシストの言い分を信じる。なぜなら怒りに満ちた感情的な反応が被害者をあたかも加害者のように見せるからだ。三つ目のツイートでは相手を騙して信じさせるという意味で gaslight という単語が使われており、精神的疾患を患っている人は gaslighting の被害に遭いやすいことが指摘されています。あなたが精神病、人格障害にかかっていることを知るなり、今後一切の責任を取らなくていいように、人はすべてあなたのせいだと思い込ませようとしてくる。四つ目のツイートでも相手を騙して信じさせる、または嘘をつくという意味で gaslight が使われていますが、この例では対象が自分自身に向いています。私のすることといえば、後で勉強すると自分に嘘をついて思い込ませることだけだ。最後の例です。このツイートでは gaslight がしばしば間違った意味で使われていることを指摘しています。gaslight は嘘をつくの直接的な言い換えではない。gaslight とは加害者が意図的に何かをして被害者にそのことについて嘘をつき、被害者に被害者自身の判断を疑わせたり、自分がおかしくなりつつあると思い込ませたりするという特定の種類の虐待である。
この言葉がかっこよく聞こえるのはわかるが、やたらと使いすぎるべきではない。今日のエピソードはここまでです。また次回。